子供が大切にしない国ってローマ帝国のように滅亡しますよね。これ一番小児科医として心配してるんですよ。小児科医の不足、そして病院小児科医の疲弊、過労、まあ、全国もそんな形でありましたので、なんとか小児医療を助けるようなツールはないのかと。小児科医の養成っていうのは5年なり10年なりかかるんで、今すぐのお子さんには間に合わないよねという話になったんですけども、患者さんが受診するときはその地域の保健師さんに電話をかけてどうしたらいいですかっていうのを聞いて、それから受診してるというシステムなんですね。いいじゃないのっていうことになってです、日本医師会のその委員会の報告書の一番最後に一行書いたんですよ、電話相談事業の目的は、今行くべきか明日まで待ってよいかというのが目標だったんですよ。熱が出た時に どこで熱を測るのとかですね、どうやって熱下げたらいいのとかですね、全くそれをゼロから教えてあげる人がいなきゃいけないんですが、それがこの電話相談の一つの仕事になっています。子育て支援をしてあげたら、地域の活性化になるし、子どもがたくさん育ってきて、地域が元気になってくれるだろうという大きな未来の構想を持っておるみたいです。